元気です。皆さんもお元気でしょうか。いつも元気ですよね。はい、いつも元気です。今日はちょっと趣向を変えまして、はい、また、はい、違うところでやっております。今日はですね、ちょっと声がいつもよりも小さいかなと思うんですけれども、ダブリンの図書館に来て撮影をしています。でこのお部屋をスタジオ3というところなんですけれども、お借りして、トライしてみます。ですからちょっといつもとバックグラウンド違うんですけれども、よろしくお願いします。うん、でもここの図書館とっても綺麗で、綺麗ですよね。いいですよね。ものすごい広々してまして、それで下の方は子供のもので充実しています。でこういうお部屋、ここは2人部屋なんですけれども、大きな会議もできるお部屋が何軒か下にございまして、そしてまた通り向こうに行けばいっぱいレストランとかありますんで、結構一日楽しめるかなと思いますよね。私とコロンバスで一番この図書館が一番立派じゃないかなと思う。はい、そうかもしれないですね。何年前かですね、数年前に昔の図書館だったやつを変えたんですね。ですからすごいいい感じのところですね。そうですよね。ちょっとお見せしましょうか。外がこんな感じになっていて、スタジオの部屋から今ありますけれども、この向こう側にね渡るといっぱいレストランもあります。ということで、この下に行くとコーヒーショップもありますね。ここの、うん、あります。ここのコーヒーショップですか。そうですね、この下に入ってますね。あら、簡単に、すごい充実してます。充実してますね。素敵なとこですね。はい、素敵なとこです。うん、まあ、どんどん街のご紹介もしていきたいと思いますので、うん、そうですね。今日はどういう話題にしましょう。今日はですね、ルーティーンということで、うん、例えば朝昼晩、はい、その自分はどういうその、まあ、結局ルーティンをすることによってやる気ムードを作るっていうですか。うん、私はね、はい、一応アラームは5時半に、うん、朝の5時半にかけてるんですけども、はい、パッて目が覚めるとだいたい4時半台なんですね。ですから4時、まあ、30分35分とか、うん、そういう時間に目を覚まして、一応ベッドの中で前の晩のニュース、はい、私の場合はナイトレイニュースっていう、それを聞いて一応把握しますね、前の日に何が起こったのか、はい、それから、5時半頃からコーヒーを作って、はい、そして6時の会議に備えて準備をします。でトーストとコーヒーを飲んで、はい、それから会議を始めます。はい、でそれでその後に会議が、そうですね、6時ぐらいから7、8、9時ぐらいまであるんですね。3個ぐらい、はい、まあ、いろいろ違う国と毎時間やるんですけれども、はい、それをやった後に、はい、10時半にランチを食べます。はい、ちょっと皆さんが起きて朝ごはん食べる時間かなと思うんですけど、そうですよね、私5時半に食べるので、うん、昼は10時半頃なんですね。うんうん、それでその後にまた翻訳などをして、うん、そしてまた11時頃から会議が入ってるんで、今度はローカルのアメリカとの会議なんですけれども、それをしてからだいたい4時半から5時の間に夕飯を食べます。それも私クッキングも好きなんで自分で作ったりなんかしてるんですけれども、その4時半5時半ぐらいに夕飯食べた後にまた夜の会議に入ります。そしてそれがだいたい8時とか9時ぐらいまで続きまして、でその空いてる間には翻訳をしたりしてますね。ですからもうほとんどそういう状況が、まあ、月曜日から木曜日まで続きますね。それで金曜日になりました。金曜日はほとんど半日しか仕事してないですね。だいたい6時半から始まって、それから12時に会議が終わるんですけれども、それでハープのレッスンを受けたり、あと、まあ、夏だったらゴルフハーフもあったり、そんな感じで、あと土日は休むようにしてます。で土日はですね、ズンバとかヒップホップとかそういう体を動かすやつを朝やって、あとは夜は友達と映画見たりお食事したり、なんかそういう感じです。大体毎週同じですね。それでお家が2軒あるんで、はい、3時間半車で離れてるんですけれども、はい、じゃあ今週はこっちに行こうとか今週はこっちにいようとか、そうやって決めております。あ、そうですか。はい、はい、そんな感じです。特にこう
モナミさんの場合はエクササイズされたりしてると思うんですね、うん、私は基本的に6時に起きます。でそのコーヒーの前に30分ぐらいエクササイズします、うん、でその後は E メールチェックした後は、まあ、ニュースを見たり、あ、なるほど、必ずニュースを見ます、はいはい、うん、でそのニュースを見たらその後は、うん、まあ軽く食事して基本的にその詩を書いてるんですね、うん、ああいいですね、うん、作詞とか、まあ、詩とか、うん、それなんか3時間ぐらい費やされる、うん、そうですね、すごいですよねそのルーティン、うん、まあ、書けなくても書けても、うん、必ず3時間ぐらいはあれですね、座ってますね、うん、はい、まあ、お昼の終わったら暖かい時は散歩します、うん、なるほど、で寒いとやっぱ外行きたくないので、うん、家の中で階段を何回も何回も上がったり、はい、元気ですね、ますね、お散歩なんですけど、うん、すごく大事みたいなんですね、いろいろ考えられるじゃないですか、お散歩してる間に で、うん、で有名な人たちは結構みんな朝晩お散歩する方が多いようで、はい、それで、うん、うちの裏なんですけれども、うん、ミシガンのお家の話をしますと、うん、ミシガンの裏って公園があって川が流れてて、うん、そこにウォーターパークもあるしピクニックテーブルもあるし、うん、ちょうどいいコースなんですね、いいですね、会議と会議の間で肩が凝って、うん、もうちょっと外の空気を吸ってね、吸いたいっていう時にそこに行けるようになってるんです。わあ、いいですね。だからでそこで毎週金曜日フリーコンサートがあるんですね。わあ、いいです、うん。どんなコンサートなんですか、ね、毎週違うバンドが来まして、ロックだったり R&B だったり、うん、オールディーズだったり、うん、カントリーだったり、うん。だからすごい楽しみですね、金曜日。うん、それはフリー？シティがやってるんで。はい。でそれも自分の裏から歩いてもう2分ぐらいのところですか、うん、で自分家のパティオからもその音が聞こえるっていうところなので気分転換に夏はいいですね、みんな、うん、踊ってます、そこで、いいね、うん、私、ま、昨日ね、はい、実はそのあるパーティーがあって、はい、行ったんですね、そしたら、あ、そうですね、もうみんな踊ってましたね、なんか元気ですよね、アメリカ人って、うん、そう、昨日行ったところはほとんど、50代以上なんですね、日本で考えられない、考えられない、80歳か90歳ぐらいの踊ってましたね、うん、すごいですね、すごい、うん、で舞台の上に上がって踊ってましたね、うん、なるほど、もうびっくりして、でもアメリカですね、もうなんていうんですか、人が見てるから恥ずかしいとかあんまりないじゃないですか、うん、アメリカって、それは全くないです、ね、それはいいなと思いますね、うん、自分が踊りたかったら踊る、はい、うん、まあ大体60代以上の人でしょうね、全員踊ってますね、踊ってますね、うんうん、恥ずかしがらずに、あ、全然、うん、だからそれはいいなと思いますよね、いいと思います、すごく良かった、うん、昨日も、はい、で舞台の上に上がられたからもうびっくりしたんですね、あら舞台に上がるんだすごいですね、でね、そこはね、町がうちのアーバンヒルズっていうミシガンの町なんですけれども、町がいろんなことを考えてるんですよ、楽しませるために、いいで、ね、で水曜日の夜はムービーナイトとか行って大きいスクリーンが出て、あ、みんなそこ座れるようになってるんですね、だんだんなってて、でこのダブリンの今橋がありますけれども、その向こう側渡ったところもコンサートができるようなスペースを作ってあるんです、ありますよね、あとね、クリスマスの時はサンタクロースもミセスサンタも来るんですけれども、それで2匹ずつかな、2頭ずつか、うん、馬がキャリッジを、うん、乗せて、みんなが乗ってそこをぐるっと回ったり、うん、あと本物のトナカイが道にいたり、うん、本物のトナカイですか、本物のトナカイが毎年うちの村に来るんですね、それが全部歩いて行けるところにあるんですよ、うん、ものすごい楽しい街 で、もうすぐイースターですからね、うん、今度エッグハンティングですか、うん、やりますし、ハロウィンはハロウィンでイベントやって子供たちが仮装して可愛いじゃないですか、うん、もうね、うちの前か裏どこかでその町全体でやってるんです、うんうん、ですから車も止めなくてもいいし、うん、もうすぐ歩いていけるところなんで、すごい楽しいところにお家持ってます、美子さんもそ歌ってたわけじゃないですか、で以前は、うん、コロンバスでは10年ぐらいやってました、やってましたよね、野外コンサートもいっぱいやってました、 あと普通のクラブバーですか、バー借りて、うん、スポーツバー借りてやって、うん、友達いっぱい呼んでやったり、いいですよね、できましたよ、あ、そうですか、楽しかったですよね、
まあ、いろいろ経験すれば皆さんもいいかなと思います。あの、年にかかわらずダンスもしましょう、歌も歌いましょうということで、それが長生きの秘訣かなと思いますよね、うん、絶対そうです ね。じゃあ時間になりましたので、今日ありがとうございました。今日ありがとうございました、はい、じゃあ私たちのルーティーンのお話をさせていただきました。皆さん登録をお願いします。またいいねボタンもよろしくお願いします。では失礼します。ありがとうございました。